世界を席巻する日本のアニメ。In Japanese animation, I feel like there's a lot more emphasis put on the artist's touch. Now it's a, big business. More freer and essence more potentially more creative. 今、アニメ界は大きな転換の時を迎えている。原作を超える表現。写実的であればそれでいいかっていうと、そういうことでもない。CG があるからこそ両方のいいところをうまく取り入れて、自分たちが作ってるものを自分たちが届ける。昨年世界的な大ヒットを遂げた映画「ルックバック」。I was excited, I was ecstatic, I couldn't believe it. In a way that touched my heart. and I enjoyed it a lot. 監督は押山清隆さん。2人の巨匠を支えた人物。アニメ界の次世代を担うと期待されている。もっとアニメ作りってあれもこれもやれて楽しいんじゃないのっていうふうに思いもあってですね。未来はどこに向かうのか。情報の多い映像が作れるようになったんですが、アニメーションの現象的な魅力からはどんどん遠ざかっているような印象が実はあるんですね。尖った作品が若干前よりは生まれにくくなってる気が。映画の本当の価値っていうのは10年後20年後にまだその存在価値を持ってるかどうか、見る人がいるかどうかっていうさ、それで初めて文化と呼べるわけでしょ。僕の下の世代に対してもし何か言えることがあるとすればだけど、健闘を祈るとしか言いようがないんで。知られざるアニメ制作の真実がここにある。2024年10月、押山さんは新作に向けてスタートを切っていた。この福島マップっていう風なのが今あって、僕も今回初めて知ったんですけど、何か福島の観光地を紹介してあったりとかですね。それを、ある種プロモーションするようなアニメーションにしたいっていう風なことで、うちに多分依頼が最初来ましたね。福島県から依頼された1分ほどのプロモーションアニメ。やはり福島県の作品に自分が関わっていくっていうからにはどういう気持ちでもって向き合うべきかとか、それはもうこの話を受ける受けないの前の段階からそれは考えててですね。僕もやっぱふるさと福島を離れてですね、時間が経っててでもですね、やっぱり福島に対する思いはやっぱりいろいろあってですね、それをある種吐き出すいい機会だなとも思ったんですよね、今回。事前にシナリオ的なものに落とし込んだ方がいいんじゃないかと思ってですね、ちょっと覚書的に絵コンテで何書くかなっていうのをテキスト上で一回考えとこうと思って今書いてるんですけど、作品に応じてそのやり方はその都度何が自分としてやりやすいかなみたいな感じでやってますね。主人公は福島で生まれ育った女性。その成長の物語だ。とりあえず書いてみて、あとほとんど多分捨てる可能性があります。とりあえず書き進めないと一投目に躊躇してると多分いつまで経ってもぼんやり考えてて多分一日あっという間になくなってしまうんで、この後どんどん方向性が見えてきたら躊躇なくその時はこれまで書いたものは捨てるっていうふうな覚悟を持ってちゃんと書かないっていうこの段階で。大体の映像尺が1分から1分半っていう規定だったと思うんで、そんなにカット詰めないんですよね。6、7割ぐらいまで書いた感じかなみたいな
最初に提出する文としては、ある程度内容をつかんでもらえる感じに今書いてる。基本的に全部書き直してます。闇雲に書いてた段階よりかはもうちょっと本番を想定した書き方をしてるんで、ほとんどはだいぶ多分このまんまのプランで最終工程までも行きそうっていう。クライマックスも一応書いて、で今この辺のブロック後半の展開、一番の見せ場になるブロックが今まだこれから手つかずっていう風な感じの状態ですね。こんなに雲をつかむような感じでやってて大丈夫、本当に間に合うのかっていう感じではあるんですけど、常に綱渡りですね。どうやっても尺がですね足らないっていう風な、その辺計画の甘さがですね出てですね、どこまで削ろうかっていう風なことをやって、どうにか削って今の形に。クライアントとの会議、作品の質にこだわる押山さんがいた。お疲れ様です。よろしくお願いいたします。福島マップをどういうふうに映像の中に組み込むかっていうふうなのをすごく悩みました。どうにかコンパクトに作れないかなと思ってコンテを書いてたら、もう結局3分を超えてしまったっていうふうな状況です。3分超える？切れない？いや切りたいと思ってる。削ることはなかなかしづらいぐらいね。やっぱり深い話になってるし、ぜひもうまま作ってほしいなっていうふうに思ってるぐらいです。で、妥協みたいになるともったいないですよね。そうですね。だから見せ方、描き方でかなりそのアニメーション制作の工数を減らせれる部分もあるんでですね、その部分でちょっとアイディアが必要かなっていうふうに思いながら絵コンテ書いてました。すごくやっぱ押山さんらしいものがきっと出来上がるだろうなと非常に期待してますので。藤野ちゃん、今週の4コマもすっごく面白かったよ。将来さ、漫画家なれるじゃん。漫画家か。私、藤野先生のファンです。サインください。2024年公開の映画「ルックバック」。主人公の藤野が不登校の同級生京本と出会い、漫画へのひたむきな思いを注いでいく。藤本つ樹さんの原作をもとにおよそ1年半かけて完成した。美術の大学に行きたい。日本での小規模な上映から一転、 SNS で人気に火がつき、32の国と地域で公開。興行収入は国内外を合わせて44億円を超える。 This is a poster that I got at the Taiwan viewing. Very touched. 国内外の名だたる賞レースで今なお快進撃を続けている。I'm a huge Fujimoto fan, so when I found out that they were making an animated movie, when I first saw the trailer, I was excited, I was ecstatic, I couldn't believe it. And that they were bringing it to America, I was just so excited, I had to be here as soon as I could. Yeah. The story is also really good as an animation film. I think especially the Western animation industry definitely need more animation with the storytelling, like look back. Oh, it was beautiful. I read the manga years ago, so I've been waiting for this to come out, and this film really elevated every aspect of that, and it really brought it to life, and I enjoyed it a lot. He's very brilliant. Like, he was able to convey emotions beautifully in a way that touched my heart and everyone's. 制作に携わった原画スタッフは8人。すべて手書きで、その多くを押山さんが手掛けた。今回のルックバックは本当にすごく線の一本一本とかですね、もう色の一つ一つ、あるいはカットの長い短いとかですね、全部それを細心の注意を払ってですね、積み上げているような作品だと思います。So Oshiyama-san's style is a little, some could call it messy, but it, in my opinion, it's very organic. It's like
you want to see these lines, you want to see these shades, and it really makes it important because it's grounding the film into this personal story. 4年生で私より絵うまいやつがいるなんて絶対に許せない A scene where Fujino is walking home from school and she goes through like there's the tambo on both sides and she starts running. I love that scene. I like the way he does the very dynamic and immersive shots. Pretty great. 原作の絵がですね、やっぱり運動しているもののこの瞬間、このピークを切り取ってるっていうふうに描いているので、運動そのものを描かないわけにはいかないというふうに考えられたと思うんですよね。そこどうするのかなっていうの実は見に行く前にすごく関心あったんですね。そしたら逃げずにですね、ちゃんとスキップをさせる。しかもスキップをさせるんだけども、割とその原作の印象に残るようなポーズっていうのが印象に残るようなアニメーションになってたんで、これはすごいというふうに思いましたね。原作者藤本つ樹さんから届いた押山さんの凄さ。押山監督は作品のイメージでとても芸術肌の人かと思っていましたが、ルックバックでは58分にする理由なども含めて作品の質と制作費、制作資金を出してくださる人への説明ができていたのがすごいと思います。動きが少なくエモーショナルの分かりやすさの意味でもかなり難しい作品になると思いましたが、ハイクオリティの作品になったと思っています。今、独自の手法でヒット作を連発するアニメスタジオがある。設立14年目のマッパ。グローバルで成功する秘訣とは。たまたまドルヘドロでかなり本格的に 3D を導入した次に進撃の巨人があって、そこでも 3D 化したという形もあって、マッパはもともとやっぱり作画中心に作ってるスタジオだったので、両方のいいところをうまく取り入れて、ハイブリッドでやっていくっていうのが一番正解かなと思ってて、3D で作ることによって演出的な選択肢がすごく増えるし、かなりクオリティアップにはなってると思いますね。その補助的な使い方もできるし、メイン級の使い方もできるというか、 CG があるからこそ手書きのクオリティも上げられるしみたいなところってあると思うので、私は手書きも好きなので全てを 3D にしたいっていうところはないんですけど、ハイブリッドみたいな形でどちらのいいところも使いながらアニメーション制作していけるといいんじゃないかなと思ってます。進撃の巨人は、そのファイナルシーズンのパート2とか、完結編に至るまでの、長い時間の中でスタッフも自分もこなれていって、でそこからはいろいろ新しいアプローチを試せるようになっていったっていうのがありますね。ジークとエレンが接触して時間が止まってエレンの方にぐーっとカメラが寄っていくとか、あの辺はかなり実験的にやっていて、あと 3D も結構ふんだんに使って、ああいうところは結構やっぱその 3D も強いマッパだからこそできたと思うし、ようやく結構自分の中でも自由にこの作品をコントロールして演出できるようになってきたなって思った、あの辺からは結構変わっていった印象ですね。港で船を守りながらみんなで戦ってる、あの辺はすごくアクションが贅沢に使われてて、結構今までなかなかアクションに苦戦してた部分があるんですけど、これだったらこの先に控えてる完結編でもアクションバリバリいけるなっていうすごいなんか手応えを感じたっていう部分もあって、あの辺も結構個人的な、印象深いですね。地獄楽で CG を使おうっていうところも
クリーチャーだったりとかちょっとでかい巨大な生物だったりとかっていうところに使ったりはするので、なんかやっぱでかなりデザインが複雑なものだったりをCG で組み立ててもらってアニメーションつけてもらうみたいな使い方をしてるので、そうですね、得意なところ不得意なところをそれぞれ手書きと CG で補い合っていくと、最終画面にもそれが現れてくるんじゃないかなと思ってます。ドタマが心臓がシンさんやっちゃってください。そいつらトカゲ野郎の仲間なんです。くたばれバームズ。海外の人の反応って 3D に対して否定的な面が強いなっていうのはすごく感じてはいるんですけど、日本のアニメーションは手書きであるべきみたいななんかそういうなんか願望もちょっとあるのかなとは思うんですけど、でも個人的には 3D も作画も特に遜色なく作ってるし、結構やっぱりマッパで今作ってる 3D はドラヘドとかの進撃もそうですけど、だいぶ作画に寄せて作ってて手付けで動きをつけてたりするので、ほとんど書くことと作業的には変わらないんですよね。スクリーンショットで1枚パッて撮っても作画なのか 3D なのか見分けがつかないようなカットもたくさんあるんですよね。最終的には絵作り次第というか、自分の中では何の差もないという意識でやってたりはするっていうのがありますね。うちは早い段階から 3DCG デジタルの部分は力を入れてきたんで、そこはこれからも会社の中で伸びていく部署なのかなと思ってます。ただその手書きのアニメみたいなその感覚だったり、それをお客さんに好まれてたりとか、なんかそういった部分はツールが変わっても大事にしていきたいなって思っていますね、うちの作品においては。ずっと前いる部屋ではジューサー欲しかったんですけど、スペースがなくて置けなかったんですよね。だから思い切って買ってみたら、お店のその営業トークが上手なのもあって高いのを買ってしまったっていう。とりあえず品数入れた方がいいかなって僕は思ってて、もう彩りとかどうでもいいんでガチャガチャ入れちゃうんですよ。思ったより飲みやすそうな、ちょっとデザインブラッシュアップしてて、こんな顔だったのがこういう顔にちょっと変わってるんで、無個性すぎるかなと思ってですね、手癖で描かないようにこの作品のこうキャラクター性っていうか個性っていうのを出すためにちょっとアレンジを加えました。顔の雰囲気とか顔の印象はだいぶ変わりますね。魅力的だなって思ってもらえるようなこうバランスを発見しなきゃなんなくて、その一つのアイデアとしてこの唇を両方染めてみるとか、薄い髪の毛を混ぜるとかですね、困り眉を作っちゃったりとか、他でこういうバランスで描いてないよねっていう風な仕掛けをちょっとこうデザインに取り入れてるっていうところですね。今回どこまで絵をラフにできるかっていう風にちょっと実験しようと思ってるんですよね。あんまりこう気難しい絵にならないようにちょっとしたいなって思ってて、今回ですね、何も意識しないでなんかこう形を追っかけてるうちにどんどんなんかちゃんとしたフォルムを描かなければっていう風な意識にもこう持ってかれそうになるのを、いやいや待てみたいな感じでこうセーブする訓練がちょっと必要かもしれないって思ってます。背景に関しては通常の背景美術として発注しない予定なので、じゃあ実際にそういうこう自分で簡単に手塗りした背景画にキャラクターが果たしてどんな感じで乗るのかなっていう風なのをちゃんとやってないんですよね。自分でちょっとやってみた方がいいなと思ってですね、試しに背景をざっくり描いて、その上にキャラクターをざっくり描いたものを乗っけてみて、それでちゃんとこれでアニメーションの画面成立するかなみたいなのをちょっとやってみようと思います。これでちょっと色染めてみて、どのぐらいな感じでいけそうか試してみます。
結構ブラシのニュアンスって絵なんでかなり重要なんですよね。もう背景なんてファファーって塗っただけじゃないですか。もうこれ線も一つ一つ形取ってないし、まあ本番もうちょっと丁寧にやるかもしれないんですけど、究極これの延長線上でこれよりちょっとちゃんと描くかなぐらいで成立するか否かっていう風なところなんですよね。今後こう手で描かなくてもいいじゃんっていう風に多分できやすくなっちゃう世代はこの後確実に多分来ると思うんですけど、まあ僕らの世代はまだギリギリ手書きでガシガシ書いてましたっていう世代なんで、私たちの世代でしかやれないこともあるとは思ってるんで、こういう短いものに関しては、まあ、極力周りの手助けなしにやってみるのも僕は僕で面白いし、まあ、自分らしい作り方になるかなっていうようなところでやってますね。絵コンテが完成して、でデザインも終わって、でじゃあ実際にそのレイアウトっていう風なものを描いていくっていう風な作業になります。レイアウトっていうのは、まあ映像のカットごとの絵の設計図みたいなものですね。それによってその画面の中にどういう風にキャラクターが配置されてどういう風な演技をするのかっていう風なことを決めたり、あとはそこの背景っていう風なのはどういうアングルでどういう場所を撮るのかっていう風なのを全部そのレイアウトっていう作業で決めていくっていう風なことになります。Okay, for best animated short film, In the Shadow of the Cypress, Magic Candy. 2025年アカデミー賞にノミネートされた短編アニメ「飴玉」。韓国の絵本を原作に全編 3DCG で制作された。やっぱノミネートが発表された時ものすごい驚きましたね。原作は非常にちょっと変わった作り方をしていて、そのストップモーションアニメーションというか人形を実際にこう作って撮影して実写と重ね合わせて絵本にしてるんですね。でまずその手法がものすごい斬新で面白いなと思ったということと、作る時にじゃあどうしようっていうんで同じようにストップモーションクレアアニメーションでやるという考え方もあったんですが、やっぱりその原作を超える表現もしくは原作で、ページの間にあるようなストーリーを紡ぐときにはフル CG の方がいいんじゃないかなと思って、それでフル CG で作りたいんだって話を監督含めスタッフの方にしたというところですね。どっからでもかかってきなさい。日本アニメの礎を築いたレジェンドが今回の飴玉で監督を務めている。 3DCG に関しては僕の方が素人なので、その実際のオペレーターも含めてその現場にいる全てのスタッフにレクチャーを受けながらこうすればできますよ、ああすればできますよっていうのを共有しながらやってきた感じですかね。どんどんあだあ、すまん。ここやここ。俺はソファーや。ソファーが物言うてる。どんどんくん頼みがあんねん。こだわりとあえて言えばあれですかね、その僕も含めてですけど見る側とかその作品に接する側の没入感、現実として受け止められて、しかもそのストーリーの中に没入できる。確かにリアリティは追求するんだけれども、あくまでフィクションだしファンタジーなんだっていうことを言いながらふわふわしたものにはしないっていうことですかね。
今回のことについて言うと、つまりその手に触れそうなものだったりとか、距離が近いものだったりとか、あるいは遠いものってどう見えるだったりとかって、その普段の自分たちの生活からちゃんとその体感できるような映像みたいなものはやっぱり意識しますよね。確かに人形はクレーっぽいんですけど、公園の木々の間の距離がだったり、それさらに向こうにまだ高層ビルが見えるとかっていうふうなことをやっぱやろうとしたので、そうするとやっぱどんどん現実に近づいてきて、でそれは写実的であればそれでいいかっていうと、そういうことでもない。本当は試行錯誤しながらそこに、結果今回の作品行き着いちゃったっていうとこですかね。見た子どもたちとそれと一緒に来てる保護者の人たちのなんだかな、素直な喜び方っていうか、ああいうのを見てね、やっぱりやってよかったなとかっては思いましたけどね。国内海外関係なくみんなにこう伝えることができるんだなっていうのは見てて思いましたね。新たな作品に挑む押山さん。この頃から絵の細部の書き込みが始まる。一応フライパンで料理してますよっていう風な、どういう風に持つのかなっていうことをこう考えなきゃならないんですよ。実際にヘラをうちにあるものを触った方が実はいいんですよね、こういう時。女性の手で持った時に同じ持ち方になるとは思うんですけど、はい、これ持ってった方がいいな。ディテールの表現にかなりの時間を割いていた。ざっくりおおらかに許容範囲の広さみたいなのはこの作品においてのルールとしてもいいんじゃないかっていう。例えば視覚をこういうふうにきちっとこう取るのか、それともこのぐらい曖昧に取るのかみたいな、こんな感じにするのかなとか、いろいろニュアンスが出るじゃないですか。同じ視覚でも。ルックバックではこういう視覚だったんですよ。それを今回こういうふわっと描けるといいなって思ってるんですよ。綺麗に描くとどんどんきっちりした絵に見えちゃうじゃないですか。カチッとした感じ。これをちょっとなくしたいんですよ。描き手の神経質さが絵に乗ってしまうんで、緊張感のある絵になってしまうんですよね。それを避けたいんですけど、どうしても手癖で引っ張られちゃう部分があるし、前後の絵を辻褄を合わせながら描いていく作業なんで、このラインから外れた絵って描きづらいんですよ。おおらかな絵ってこういうところからどんどん外れていくものじゃないですか。だから意識的に外していかないと全部ここに鳴らされていっちゃうんですよね。画面を占める割合が結構線の存在感ってすごいんで、線は意識するんですけど、この作品においてどういうその線で拾うべきかっていうのはそうですね、すごく重要で、キャラクターの線は綺麗になびくっていうよりかはもうちょっとざわざわしてていいんじゃないかなっていうふうな部分はあるんですよね。前髪の束のほどけ方とかいいかなとか、このもみあげの毛のなびき方いいかなとか、お尻の毛の感じとか、この跳ねた毛とか、ここはどうかなって一つ一つふわーっと見るんですよね。ここの背拍子の位置はテーブルに立てかけてるから動かないよねみたいな、そういうするか、それとも離してるところから開くか、どっちにしようかなみたいな。でも多分背拍子もごと動いた方がアニメ動きとしては豊かになるんですよ。移動幅が出るんで。でもここ視点にした方が楽だなとか思いながらとか、でもここを開くだけだとおそらくちょっとアニメーションとしてなんかリッチに見えないし、なんか動きとしてなんかここだけパカッて開いた感じのなんかあんま面白みのない動きになるんで、身を引いてることにして開いた時にこういうふうにいう上半身の動きを足そうっていうふうで、ここを背拍子に固定するっていうふうにしてしまおうっていうふうに決めましたね。実写ではちょっとそこまでやんないかもっていうような動作を取り入れてちょうどいいぐらいになる部分があるんですよね。
このトムヤムクン味が結構好きでずーっと食べてるんですよね。結構前からありますよ、ちょっと本当だったら今日おにぎりね、おにぎりとこれ食べる予定だったんですけど、ちょっとおにぎり屋さんお休みになったんで。いただきます。あ、タイマーセットしてなかったラストのラストに赤べこからパンナップしていくと夜景が見えるという風な感じになってますよね。まあ、これ仮の写真はめてますけど、ただアニメーションの中で夜景はなるべく綺麗に見せたいんで、とりあえず夜景が見渡せる場所に行きたいなと思って、まあ、僕の拙い背景で夜景を描いてしまうとなんか夜景としてのインパクトがあんまり出ない可能性もあるなと思ったんで、前回ちょっとこう東京タワーにたまたま登る機会があった時になかなかそこから見える景色が結構綺麗だったんで、改めてちゃんとしたカメラでちょっと見に写真を撮りに行きたいなっていう感じになったんですよね。新たに発見するものっていう風なのもあるんで、すごいですね、びっしりボルトがここでこういうドラマが走るっていう風になった時に、あ、このセットのこの部分使えるなとか絶対あると思うんですよね。来なきゃそういうところってなかなか想像力だけでは気づけない、その場所ならではの発見っていうのがあると思うんで、そういうのを発見する意味でもロケハンって絶対いいと思いますよね。お隣さんのおばあちゃんが住んでて、そのお隣さんでよく僕絵描かせてもらってたのをまとめてくれたっていう風なスクラップになります。最初字ですね。こののっていう字をこう一生懸命描いてるよみたいな。この辺から絵が出てきますね。これは3歳1ヶ月に描いたお父さんの絵、車の絵みたいな。とにかく周りの子に比べればすごく絵を描いている子供だったと思いますね。画用紙とこう筆記具があると結構集中して絵を描いている子供だったっていう風なのはご近所さんの話ではそういう子供でしたね。これは6歳ですね。6歳2ヶ月。手の向きをどういう風に描いていいか分かんないっていう。ちょっとこの腕の描き方進化しましたね。これね、ちょっと手前に来た手を描いてますね、頑張って。は4歳になり始めぐらいじゃないですかね。いっぱい描いたっていうことはやっぱ重要なんじゃないかなと思うんですけどね。形を見る力っていう風なのはわりかし持って生まれたものとして運が良かった部分もあるかなと思うんですけど、それよりも多分描き続けてることの方が多分大きいような気がしてるんですよね。決して裕福な家庭じゃなかったところで限られたスペースで何かものづくりできるって言った時に多分絵が一番手っ取り早くて身近だったんでしょうね。散々多分子供の時代にキャラクターを描いてたんですよ。キャラクターを描いてたから絵を描く仕事でもキャラクターが描ける仕事に就きたかったと思うんですよね。アニメ会社をいくつか探してですね、一社唯一内定をもらってですね、そこからアニメーターの人生が始まるというような感じですね。
最初にいた会社の中で外部の仕事をやっちゃってたっていう風な時があってですね、社外のこういう感じの作画監督の修正が入ってくるんだっていう風な当時刺激を受けてですね、でそのタイミングでもう辞めたかったんですよね、会社を。できっかけを探してた時に電脳コイルっていう作品でスタッフの募集を始めたというか、そういう風なのがあって、これもう行く気はないだろうと思ってですね。出会った電脳コイルの時から感じましたけど、とにかく仕事が早い、馬力がある。若い彼が作画監督に抜擢された要因の一つはやっぱり上手だったっていうことと、仕事が早かったっていうことが大きな要因だと思いますね。日本アニメ界の宝と称される井上俊之さん。押山さんの成長を見守ってきた。大体その若者を見ると、どのぐらいうまいか、どのぐらい上手くなるか、大体察しがつくものなんです。押山君だけはその時もう上手いのは分かるんだけれども、どのぐらい成長するのかがいまいち察しがつかない感じ。今と違ってあまり多くを喋る人ではなかったので、割とひょうひょうとしているところもあったし、あとでも特徴的だったのはとても心身がタフ。井上俊之さんの仕事とかが当たり前に見れる環境っていうのがもうすごく刺激的でしたね。何より経験値にはなってたと思いますね。本当にガシガシ絵を描くっていうんだから、彼はそうですね、緻密に描くこともできる上に荒く早く描くこともできて、体使って絵を描くみたいな非常に稀有な人でしたね。作画監督とかし始めるとですね、アニメーターの上がりがやっぱ自分がイメージするものとなかなかすり合わないっていう経験も多くてですね、かなりアニメーターの上がりを直してしまってですね、結構アニメーターと衝突するみたいな、大人数でやるからそういう摩擦がいっぱい起きるっていうふうなことが分かったんで、そういう場所を自分から作る必要があるなと思って、会社を立ち上げるっていうふうなところになりましたね。アニメ作品であまりに分業化が進みすぎててですね、いい面悪い面ありますけど、もう僕にとってはちょっともっとアニメ作りってあれもこれも やれて楽しいんじゃないのっていうふうな思いもあってですね。部屋から出してくれてありがとう。お礼は10万でいいよ。え？ルックバックはですね、僕は監督として関わりましたけれども、他にもキャラクターデザインやら原画担当やら、デザインももちろんですけど、多分自分がスタジオを経営してなければ、多分その関わり方で作品って多分作れなかったのはもう間違いないんですよね。よくわからなかった若者が気がつけば立派な監督になっていることが分かって、ルックバックは本当に作品としても良かったと思うし、彼の成長を嬉しく頼もしく感じてます。昔の価値観が今通用してないなんてことはさ、当たり前といえば当たり前なんで。日本が世界に誇るレジェンド押井守さん。今のアニメ界に苦言を呈する。もっと長い目で見ないと、そういう芸事の世界っていうのはさ、語りないはずなんだけど、その長い時間誰も待たなくなった。本当の価値っていうのは、僕に言わせればだけど、10年後20年後にまだその存在価値持ってるかどうか、見る人がいるかどうかっていうさ、それで初めて文化と呼べるわけでしょ。持続した作品作りみたいなものは逆に不可能になってるね。僕の下の世代に対してもし何か言えることがあるとすればだけど、健闘を祈るとしか言いようがないんで。配信がやっぱり場所に限らず、国に限らず、リアルタイムに近い形で海外のお客さんにも作品が届くっていうようなところがあって、海外グローバルのお客さんっていうのがすごく距離近づいたっていうのがやっぱ大きいですし、すごくありがたいなと思いつつ、だからこそ油断せずに、ただのブームに終わらせないために、今自分たちが何が必要なのかみたいな、そういうことをすごく考えてますね。タイムラグがなく届くっていうのは結構重要というか、
いいことだなと思っていて、同じように同じタイミングでやっぱ盛り上がれるっていうのが、例えばその SNS とかでもそうですけど、海外の人と日本の人とで感想を交えることもできるしっていうのが、なんかとても面白い環境になったなと思います。ロサンゼルスに行ったんですけど、その時も地方娯楽面白かったですってアメリカ人の方が声かけてくださったりとかっていうのがすごく嬉しかったので、いっぱい見てくれてるんだなと思いました。いかに自分たちの思いとか作っている時の思いみたいのを乗せて届けられるかみたいな、そういうのはすごく考えてますし、これからのうちの大きな課題だなとは思っていて、だからそれができるようになると本当にグローバルビジネスみたいなことがスタジオとしてちゃんとできていくのかなと思ってます。アニメを作るだけの事業っていうのは非効率なんですね。人数もかかるし、時間もかかるし、お金もかかって、その作ったアニメをもとにアニメビジネスを自分たちでやるっていう、ライツビジネスですね。権利運用、商品化であったり、bán販だったり、一番は自分たちが作ってるものを自分たちが届けるっていう感覚を大事にしてくて、誰かに売ってもらうとか、誰かに届けてもらうっていうのが今スタンダードにはなってるんですけれど、単純にそれの方が作ってる側としても、これがお客さんにこういう風に届くんだっていうクオリティにつながりますし、お客さんに対しても作り手がこういう風にこだわってこういう風に届けてくれるんだっていう、それがなんかアニメビジネスの本質なのかなと思っているんで、アニメの最大の武器は国際的に見た時に言語を超えるようなそういう伝達能力を有しているってことになるんですね。Anime artists can kind of pursue their own ideas and creative direction, and it's more freer and essence more potentially more creative than some of the I guess the commercial products that is being produced in the US today. In Japanese animation, I feel like there's a lot more emphasis put on the artist's touch. You can really see that kind of fingerprints of the animator. You know, there's still a huge difference between the way traditional animation is made in Japan and the way, you know, CG movies are made in Hollywood. It's like a completely different set of values. In America, as a comparison, I think a lot of kind of motion is appreciated, whereas in Japan, detail is appreciated. The technique of Japanese animation, we call it limited animation because it's evolved to use the fewest number of drawings to create a performance. So it's got a very different texture from like the classic Disney animation was animated where every frame is a new drawing. I think you know, Hollywood has kind of set the animation standard of like it being kind of family friendly, where it appeals to kids or the whole family can go. In Japanese animation, you still do have kind of the family friendly shows, but then also you could go on the opposite extreme and deal with very serious topics. より大勢の人に受けるっていうことは難しい表現を避けようとか、はっきり言ってぬるいっていうようなことも傾向としては出てくるはずなんですけど、ここで日本のアニメの不思議なところはですね、作品にしようというベクトルがですね、それと拮抗するようにいつもね働いてるんですね。より美的であるとか芸術的であるとか、その中で時には激しい表現も恐れない。For the future, if there's going to be another generation of great animators. Now I know there's younger animators, but will animation support them until they're, you know, masters like Miyazaki Kantoku or, you know, any of those great artists? You know, there are some classic Miyazaki films that, you know, will live on forever.
that's actually hard to do, right? The focus that people put on art, I mean, like simplicity and beauty are kind of central to the Japanese culture. And I think maybe people in Japan don't appreciate that so much right now. I really feel like that's the area that we can still say in Japan, like this is, you can only do this in Japan. And I think the government and the population should be supporting that more. 立て続けに去年と今年で3回来てます。アニー賞のノミネートっていうふうに、今回ありがたいことになったので、それで招待いただいてる。あらゆるところがやっぱ日本と違いを感じるんで面白いですよね。車とかもですね、この道が日本だと平らに作るじゃないですか。でもこの湾曲して真ん中高くなってるの僕面白いなってすごい思うんですよね。全然日本とやっぱ気候が違うから植生が違うなっていうところにすごく興味そそられるというか、結構雨に強い植物、葉っぱの中にやっぱサボテンみたいに水分溜めてる植物多いなと思っていろいろ触っちゃってますね。昨日も街にね見かけた植物と記念写真撮って。緑見ててもいろんな緑あるじゃないですか。自分で絵に しようとした時にこういう新芽の鮮やかなあれとかのコントラストとかでこういう風にやって緑の奥行き作るんだとか、そういう風なのを後で思い返すとこういう風なの見たなっていう風なのになりますよね。絵の世界だから正解がパッと1+1 は2っていう風に出るもんっていうのもないんで、その辺やればやっただけ答えが出るしどれが本当の答えだろうっていうふうな模索する作業っていうふうに再現ないんですよね。私自身がですねアニメ作りに飽きないような作り方をしたいなと思いますけどね。楽しめるやり方というかですね、長期に及ぶ仕事なんで一つ作品に向き合う時間っていかに自分のモチベーションみたいなものを維持しながら作るかっていうのがかなり大事でですね、こういう仕事をやり始めてから何でもかんでもやってみた方がいいなとは思うようになりましたね。単純にすごくありがたいですよね。映画祭でもないとなかなか海外のクリエイターと接する機会ないんですよね。実際にロサンゼルスでレッドカーペットに来られたっていうだけでも、人生に1回あってもすごいラッキーなのにこうやってこの場に呼んでいただいたことがすごく光栄です。That was cheese and then meat. Meat. Thank you. Enjoy. Thank you. 業界入ったの2004年なんでちょうど20年経ったぐらいなんですよね。日本のアニメーションっていう風なのは世界に発信していけるものだっていう風な感じで世間がどんどん変わってってですね、海外の映画祭にノミネートしてもらったり、その他日本の映画祭もいろんなところでですね評価していただいたりとか、ようやく認められてきてる感じっていう風なものを最近ちょっとずつ感じていますね。向こう10年ぐらいもしかしたらそういう映像エンタメの業界が盛り上がる時間っていう風なのはあるのかなとは思いつつ、手書き以外にも 3D を使ったものとか実写のものとか、VFX とかいろいろ今その表現が多様なんで、手書きの表現がどこまで残っていくのかなっていう風なのは分からないのと、 AI とかが入ってきてだいぶその制作現場が変わっていくような気もしてるんですよね。今ある日本のアニメ業界、アニメ制作に携わるクリエイターの関係者たちが今後5年10年みんなこのアニメバブルに乗っかってみんなハッピーかっては全然言い切れないっていう状況ではあります。この前描いたラフゲンっていう、キャラクターのざっくりしたラフの動きあるじゃないですか。それをつなぎ合わせたものを作ったんですよ。とりあえず曲がないと編集ができないじゃないですか、厳密な。
で編集できないとやっぱ素材も何秒作っていいかっていうふうな厳密なところ分かんないんですよ。でアニメって余分に作るのがすごく大変なんで、できれば編集やってカット尺を確定させてから絵を描きたいんですよ。でそれに必要な素材をほんと最低限作るっていう風な感じの作り方になるんで、曲のリズムみたいなのでも分かるデータなんかもらえないかとかって今言ってる最中ですね。画面の中ではどういう色にするかっていう風な最終的なその方向性を決めるっていう色彩設計さん決めてて、一応何ですかね、色塗るっていろんなスタッフに塗ってもらわなきゃなんないんですよね。一人で作ってるんだったら別にいいんですけど、これを10人とか20人の人に分担して決まった色でキャラクターを塗っていかなきゃなんないんで、この作品はこういうルールで色を塗っていきますよっていう風なのが必要なんですよ。でこれはあくまでこれ色チェック用のやつなんですよ。いわゆる普通のアニメのルックからちょっとずらしたいってことで、こういう風にそうですね、肌を白っぽくしたいっていう風に僕の方からこれでいけそうなんで、これで大丈夫ですよという風に伝えればいいですね。おはようございます。どうもおはようございます。どうもよろしくお願いします。今日は自然な息芝居とあとはちょっとデフォルメ聞かせた声を作った芝居とちょっと2種類聞いてみたいですけどね。頭からとりあえず自然なパターンでまず最初お願いします。はい、キャラクターっぽい方最初からお願いします。悩ましいですね。もう一回自然な方聞いていいですか？そうですね、ちょっといいですか。自然な方でいきましょうかね。はいはい。ありがとうございます。自然な方でちょっと使わせてもらおうと思います。はい。大丈夫です。ありがとうございました。どうもよろしくお願いします。お世話になってます。お世話になってます。はい。暫定ですけど、効果の音も入ってるんで、一応音はなんとなく完成の雰囲気は今つかめる状況にはなってます。で。絵の方はちょっとまだ全然追いついてないところもあってですね、なんとなく全体こっちの方向で完成していくのかなっていうイメージだけでもちょっと今日見ていただければと思いますので、お願いします。そうですね、そっちの方がそうですね、ちょっと出した方がいいと思います。環境が立つところで。いろいろ気づいちゃって、後でいろいろ調整はあります。今日の作業としては一通り終わりですかね。はい、ありがとうございます。引き続き、はい、どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。制作は大詰めを迎える。色彩設計さんの方から上がった動画に対して最終的な色決めを行ってもらってる段階なんですよね。監督の立場として最終的にフィルムに載せる色としてこれでいいかっていうふうなチェックをしています。まだあと原画がですね1,2,3,4カットあるんですよ。見返してから2秒だから。残り5日間、ただひたすら手で描き続けた。僕もやっぱふるさと福島を離れてですね、時間が経っててでもですね、やっぱり福島に対する思いはやっぱりいろいろあってですね、そういうある種モヤモヤしたような気持ちも抱えてたんですよね。それをある種吐き出すいい機会だなとも思ったんですよね。
作品の名前は赤の記憶。今もまだ胸を打つのは小さなあの目印、その涙のそばにいようか、もう少し話そうか。遠くなる今日の日も全部寂しくならないように、赤色結んで心を帰り道を照らしながら、過ぎてしまった風がまりに綺麗でも大丈夫さ、力任せな約束が僕らを覚えている。言葉なんていつも足りないけど、必ず思い出せる。赤色包んで心を呼ぶ声が聞ける日まで、赤色結んで心を帰り道を照らしながら、うん。